どうも、週刊ラボのノエです。今日は、マグニチュードについて調べてみようと思います。皆さんは聞いたことありますか？地震のニュースとかで、震度と一緒に、マグニチュードっていう言葉もよく発表されますよね。私は、以前、震度ごとに、揺れを体験できるイベントってことに参加したことがあって、震度はなんとなくイメージができるんですけど、マグニチュードが一体何を表しているのかってことが、実はあまりよくわかっていません。そこで、今日は、震度とマグニチュードはどう違うのか、また、なぜ地震では両方の数値が発表されるのかなどを中心に、調べていけたらなというふうに思います。はい、それでは今から10分測っていきます。はい、それではいきます。よーい、スタート。
はい、10分間経ちました。そうしましたら、制限時間、3分間で今日調べられたところまで説明していこうと思います。はい、それでは行きます。よーい、スタート。はい、改めまして今日はマグニチュードについて、調べてみました。はい。では、実際にまずマグニチュードというものがどういうものかってことなんですけれども、これは、大体小数点第1位まで出てくるもので、マグニチュードで5.0とか6.8とか7.0とか、そんな感じで、出てくる数値なんですけど、これはですね、地震が地下でどれくらい大きなエネルギーを出したかっていうのを表す数値のことをマグニチュードっていうふうに言うらしいです。なので、もう少し簡単に言うと、その地震自体の全体の規模っていうのを、表して、それがだいたい小数点第1枚出てて、5.0、6.8、7.2みたいな感じに、なるらしいです。はい。で、一応で、ここからは、震度とマグニチュードの違いっていうところを、調べてたので、そこにあたって、震度っていうのもどういうものかっていうのを軽く説明していきたいんですけど、震度っていうのが、その時点でどれくらい揺れたかっていうものを表すものらしくて、基本的に日本だと1から7で表せることが、震度1から震度7までで表されることが多いらしくて、で、厳密にさらに細かく言うと、震度5と6は弱と強というふうにさらに段階が分かれているらしいです。はい。で、基本的には、その地震の起きた現場のところっていうんですかね、そこ震源っていうふうに言うらしいんですけど、震源に近い場所ほど、この揺れが大きくなりやすい、つまり震度が高くなりやすくて、離れた場所ほど揺れが小さくなりやすいみたいで、震度が高いと、震度7とか6強とか6弱とか、で、小さいと震度1、2とか、そんな感じになるみたいです。はい。で、それを踏まえて、マグニチュードとじゃあ地震の、違いってことを、あの、なんですけど、マグニチュードというのは今説明した通り、その地震の大きな規模ということで、地震そのものの大きさとか、基本的には一つの地震に対して一つの規模で示されるとか、どれだけ大きな地震だったかっていうのを見る数字らしくて、逆に震度っていうのは各地での揺れの強さとか場所によって違う。あと自分のいる場所がどれくらい揺れたかっていうのを見る数字らしいです。で、一応これ例として、GPT さん、情報として分かりやすく書いてくれてるものがあって、マグニチュードっていうのが、電球で考えると、その光の強さ、光そのものの強さっていうのを表しているみたいで、で、震度っていうのが、その光がその地点にどれくらい届いているかっていうのを数値化しているようなものらしいです。で、もう一つこれが面白いのが、マグニチュードが高ければ高いほど、震度も、大きくなるっていうことではないらしいです。で、これはなんでかっていうと、えっと、そのマグニチュードが起きた場所から、かなり離れたところで、震度っていうのが、出てる場合とかによっては、マグニチュードは大きいけど、そこまで揺れが大きくないとか、あとは、その地点の、地面が柔らかいかとか、その使われているものが岩石だとか、その地形の素材とか、地盤の柔らかさとか、そういうものによっても震度って全然変わるらしいので、マグニチュードが大きいイコール震度が高いとかっていうことではないらしいです。はい。3分間経ちました。今日ちょっとどちらかというと震度とも比べながらってことになるので、マグニチュード単体での説明にはなかったと思うんですけど、今日はこれで終了とさせていただきたいと思います。はい。それでは本日もお疲れ様でした。まずはこの時間しっかり取り組んだ、自分を、ぜひ褒めてあげてください。そしてよかったら、私のことも褒めてもらえたら嬉しいです。私は褒められるとすぐ伸びるタイプです。今後も毎日気になったことを調べていきます。よければ、チャンネル登録、高評価、お願いします。それではまた次回もお会いしましょう。